手話を使ったダンスや演劇などのパフォーマンスで表現力や正確さを競う全国高校生手話パフォーマンス甲子園。手話を身近に感じてもらおうと手話言語条例を制定した鳥取県で毎年開催されていて、今年は鳥取市の鳥銀文化会館で行われます。今回で7回目の出場となる鳥取県立鳥取ろう学校です。去年の大会では鳥取県聴覚障害者協会賞を受賞しました。前には見えない壁がある。鳥取ろう学校、今年のテーマは過去と現在、そしてこれから。鳥取県で手話言語条例が制定されて10年目の今年、手話の歴史をたどり、これからの在り方を考えていくストーリーです。手話が10周年っていう、一つ今大きな節目だっていうことと、あと君たちが何を伝えたいかっていうのを話し合ってみてごらんっていうことで、それも生徒たちで話し合いながら決めていきました。出場メンバーは鳥取ろう学校の高等部に通う1年生3人と2年生4人。自立活動の授業の一環でこの手話パフォーマンスに取り組んできました。遠くにいる人にコーラを買ってほしいと叫んでいますが、街のノイズで聞こえません。しかし手話で話すと伝えることができます。演劇では手話を使うことが禁じられていた時代などを振り返り、誰もが手話で話せるこれから先の未来を願います。この日は本番1週間前でしたが、行事や体調不良などで練習になかなか参加できていなかった生徒も。新しい台本で立ち位置も図で書いてあるから、これ見ながらやろう。リーダーはいないとのことですが、時間がない中でも自主的に生徒同士で助け合います。僕らが引っ張っていかないと手話パフォーマンスが最高にならないというか、満足いかないような気がしたので、頑張って引っ張っていこうと思いました。今年7月に行われた予選には全国から69校が参加。3位からは鳥取ろう学校のみが本大会に出場します。本番ではもちろん優勝を目指して、みんなが個性あふれるパフォーマンスができるようにしていきたいです。日曜日に開催される手話パフォーマンス甲子園、高校生たちが伝えたい思いに注目です。